面对打法凶狠的日本星星，刘允竹当局被打了一个7-1。ハブロング。哇，すごい。すごいカウンターでした。直到最后，却能够赢下这场关键的对决。在调动开后，判击到刘允竹的正手空档。伊勢崎聖光さんです。五十嵐のサービス。黄戏夫的武士风史尼来自日本，一位非常有潜力的新星。哦，两个大脚的调动。トッププレイヤーになってまた帰ってきました。だからついていく。弱点的调动。面对李拿，武士风的防守早有准备。反击到中间后，正手跟上。ダブルスで勝利しましたね。今日初めてシングルに使う五十嵐がすごくいいプレー。抓住判主台的机会，正手强拉。这也是他们的遭遇战，对彼此的发球还在适应。あのバックハンドに押されて。7-6、刘允竹拿下首局。水谷ファイナル3-0で敗れたんですが、この時はあの水谷隼さんが首を。武士峰的防守放了一板，球速变慢了，接不上力。このバックハンドです、五十嵐。したけれども、それがもし取ってれば。そうですね。こういうボールですね。偷袭长球，降低对方的接发球质量，然后正手迅速跟上，连续爆冲。はい。低かろうがなんだろうが、自分の打球ポイントに入れてくれたら全部チャンスボールになっちゃう。こういうのもそうです。はい。YG からのチキータでシーズン初登場しました林裕治です。接发球非常凶狠，直接爆领。YG サービス。サービスエース。第二局的武士峰火力全开，轰出了一波7-1的得分小高潮。部分もありますけれども、というのは国際大会に出場してそのポイントを積み重ねていくことによって得られる。近期的刘允竹，他的技术逐渐成熟，防守强势的同时，正手更加有力量。ただ画面を通して。応援してくれているはずです。在抢了一板后，第二板的衔接非常紧凑，巧妙的快带直线。フォアサイドからのサービス。YG。よくチキータしのぎましたが。このチキータ、ブロックする五十嵐、フォアハンド。正手短的侧步领拉。也是有一定的局限，防守空档很容易暴露出来。忍耐力ですね。ハブロング。哇，すごい。すごいカウンターでした。チキータ。发到正手短后，再塞回防守，抓住了对方衔接的漏洞。サービスから始まります。ロングサービスから入ってきます。第二局的领拿弱点有所变化，给到了中路，而且加旋转。感じましたね。で、あ、IG サービス。把球领得很撞很拱，导致对方没有调整过来。撞到了刘允竹的强拉弱点，在那里提前等着防打。ロスなんですね。確かに。ここミドル入れてきます。次升起板后，迅速回位。足が苦しむ。これを出したのプレー。バックハンド。防守轻撇一板，
改变节奏，考验对方的应变能力。ここも前陣でプレーします。林園というような印象ですか？攻撃の精度は悪くないんです。はい。抓住正手短，抢了半出台，一旦直线打出质量，很容易破坏对方的节奏。先是借力轻带一板，再摁回正手空档。这ところもちょっと気になるところですね。もうショートサービスから。1-5，女羽竹拿下第三局，在局分上2-1领先。林彦成サービス。しっかり両ハンド振っていきます。发到正手短，限制对方的领拉。非常に脅威ですよね。YG サービス、このサービス。うまい。在七番里拉后，女主有点失位了，脚下的重心不稳。あ、もったいない。そうですね。对正手短，女主看得很细，五十分的控制很难发挥作用。YG サービス、このサービス。カウンター入りましたかね。有点高了，就把球直接调打，拿到了四分的领先。持ち合わせておいてのドライブです。これは五十嵐の。ヘッドサービス。お前に落として。ドライブ対ブロック。ここで。用防守的速度挤住了林允珠，在近台。正手的衔接还是要慢一点。哇！在南线比赛，正手位的本球还是要谨慎一些，一旦被抢拉，质量很高。持ち上げる。放慢节奏，拉球的下降期，把旋转充分提了上来。ビクトリーマッチの2敗以外負けはありませんでした。そして林彦治も2月だけで。第四局的4-5，女羽竹拿到赛点。あと1ポイントです。最後は林彦治のフォアハンド。11-5でした。最后是女羽竹以积分3-1赢下了对手。